ピンポーン。ようこそ、秘密基地に今日もいらっしゃいました。まず最初にグッドボタンとチャンネル登録、よろしくお願いします。はい、ということでね、今日も早速なんですが、ブー太郎の過去話シリーズやっていきたいと思います。はい。っていうのも、8月に入ってからちょっとブー太郎のいろんな過去の話をさせていただきますって言ってから、まだ全然できてなくて、今日で3回目かな。1回目がスタタン先生、小学校5年生の時に、ブー太郎が男の先生、同性の先生を好きになったっていう話と、最近、ブー太郎のクーリーちゃんっていうねあだ名でしたよっていう謎の過去話動画2本上げさせてもらってます。で、また気になる方は概要欄にそちら貼っとくんで、またよかったらそちら聞いてみてください。では今日はですね、そのスタタン先生の恋愛の話でも出てきた自然学校でね、ちょっとお風呂タイムが楽しみだったよっていうちょっとね、男の人のこう体を見るのが、好きな先生のね、そういうちょっと卑猥な話をさせてもらったんですが、その時にあったまた別のね、全く別件で、実はブー太郎ちょっといろんな、なんか、おませさんのことをしてて、でもちょっとこれもあんまり良くない。相手のことを思ったらなんかちょっとすごいことをしたなって思うんですけど、なんかちょっと引いちゃうかもしれないんで、あんまりブー太郎のことをちょっと引いた目で見たくないなって思う人は、こっから画面閉じてもらって、もう何でも聞くよって人は聞いてください。で、何があったかっていうと、そもそもね、自然学校ってさ、グループに分かれるじゃないですか。で、グループごとにこういろんな活動をしていくんですよ。1日目こういうことします。2日目こういうことしますっていうのはもうグループで動くんですけど、そもそもクラス40人ぐらいいたのかな、1クラス。で、それが多分6クラスぐらいあって、で、その中でも、1クラス40人で多分8グループぐらい。だから5人ずつだったと思うんですよね、確か。に分かれて、行動するみたいな。で、だから、5泊6日やったんで、1日目何する、2日目何するみたいな、こう、計画を立てる授業みたいなのがあったんですよ。だけど、その時になんか全くね、関係のない話を友達とそのグループになった友達としてたっていうか、で、そもそもね、そのグループってランダムで決められるんですよ。多分くじ引きかなんかでその自然学校の時は確か決められて、だからいつもつるんでる仲いい人とかとチームが組めないっていうんですか。しかもちゃんと男女混合になるようになってるから、確か男3、女2人みたいな感じだったんですよ。で、決まったグループが、普段あんまりこう、一緒にいるような、めちゃくちゃ仲いい子じゃなかった記憶があって、確かそう。でも喋ることは喋るみたいな、そう、感じの子やったんですよ。で、その、別に女の友達が多かったんで、女の子のね、同じグループになって男の子とこう仲良くなるっていうよりは、やっぱ女の子と一緒にこう喋ったりしてるんですよ、なぜか。ブー太郎らしいでしょ。で、その女の子がね、ちょっとおませさんっていうか、外でこう習い事をしてて、なんかこう、同じ学校じゃないこともこう交流がある子やったんですよ。で、何の習い事やったかちょっとね、名前が思い出せないんですけど、こう自然で生きていく力を身につけるみたいなやつあったじゃないですか。こう、縄のくくり方を覚えたりとか、何でしたああいうの。なんか、こう、ね、山系、なんかこう、自然で生きていく力を身につけるみたいなやつ。あれを習ってた子で、その時に、こないださ、とかって、私、ある男の子にさ、キスされちゃったんやけど、みたいな。キスみたいな。まだ小学校5年生のブー太郎はさ、まだそもそも好きがどういう感情かもわからへんし、もう付き合うとかもそもそもわかんない状態で、もうなんか一歩も二歩も上に行ってる、その女の子の友達の話が、すっごいなんか興味津々だったわけ。キスみたいな。どういうシチュエーションでされるわけみたいな感じで盛り上がってたの授業で先生に怒られながら、うるさいとかって、ちゃんと決めなさいとか言われながら、なんか判断してた気がする。でも絶対これは、なんか内緒やでとかって言われとってんけど、結構でっかい声で喋ってたからさ、絶対聞かれてると思うねんけど、もう絶対言わんといてな、みたいな。もうなんかさ、すごい、もうキス、で、こんなもうドキドキしたみたいな、5年生の女の子をもう回せてますね。そんな話をして、ブー太郎はもうなんかその時に、もうキスってどんなんだよ。キスしてみたいっていうさ、単純な未知の世界をこう入っていきたいみたいなさ、ブー太郎が出てきてたわけ。脳内でね。でも誰かとできるわけでもないじゃないですか。でもなんかすごいずっと興味があるわけ。で、その時ブー太郎って、実は、演技ごっこっていうのが別で流行ったんですね。休み時間とかにする。ね、女の子たちばっかりいるんけど、それこそ、またみんなで集まって、こうなんかもうすごいね、
喧嘩系が多いのね、その女優ごっこって。なんでみたいな。なんであんたが私の男取ったの？なんかそういう話しとったら、でもなんか急にふざけないでとか、こうなんかビンタが流行ってたのね、なんか知らんけどひたすら怒りながらビンタをみんなしたいみたいな。でビンタされるこうふりをして、こうどんだけうまくこうさムカつく顔とかできるか、何すんだよとか言ってなんかもうビンタの試合も結構すごい遊びじゃない。なんかそれはめっちゃ面白かったよ、でも当時あんたが私のこと分かんないからそういうことなるじゃないとか何すんだよとかってこういうさ遊びをやってて、でその時になんか仲良くなった女の子と、なんかその女の子がちょっとブー太郎のことを、好きでいてくれたじゃないけど、でもね、その女の子もちょっと結構さ、すごいというか、ブー太郎だけじゃないのよ。もうなんかちょっと、二股三股四股みたいな。他にも気になる子がいて、で、そのうちの一人にブー太郎を入れてくれたって感じ。わかる？どんな学校やねんって感じですよね。で、そのうちの一人に選ばれてたから、結構ブー太郎もちょっと意識はしてたわけ、その子のことを。で、このことなら、もしかしたらキスできるかもって思ったの。でもその女の子はね、不思議なことに男の子じゃないんですよ、その頃は。ブー太郎分かってないから、まだ自分が完全に男の子だと、両生類やと思ってたんでね。もう性別関係なく好きになれると思ってたから。そうだから、その時はその時でその女の子と、なんかチューできへんかなっていうことを、こう頭の中で、こう想像しちゃったわけ。まだ完全に好きじゃないのに、最低でしょ、この時点で。で、自然学校始まりました。でも自然学校でも、ちょっとこう、空き時間、夜のさ、おしゃべりタイムの時間とかできたら、もう女優ごっこが始まるわけ。まだこいつはやってるわみたいな。しかもなんかテンション上がってるからさ、もうベッドの上でこう跳ねながら、なんか、いつもよりこうなんかこう激しい喧嘩の演技が始まってさ、何すんだよとか言って。あんたがあの子とキスしたんじゃないとかさ、なんで私がこうやって好きって言ってたのに、あの子と仲良くするわけみたいな、なんかちょっとさ、内容がエグかってんけど、今思ったら。なんか昼ドラみたいな、2時の感じでやっとって。んで、とあるさ、その、グループ、一緒やったことを、なんかね、ジャム作りみたいなのをしに行くみたいになって、自然のもので。で、そのいつも仲いいメンバーじゃないけど、そのキスの話で盛り上がった女の子と、なんか、二人っきりで、こう何かをしに行かなあかんっていうシーンができたんですね。で、そこで、普段何を思ったのかわからんねんけど、急に、ねえねえとか言って、ちょっとこっち来てとかって、なんかちょっと人があんまいないとこに読んでさ、もうどうしても多分頭に残ってた。キスってどんなんなんやろうが、もう買っちゃったよね。もともとその計画では、その、お互いちょっとプチ気になる同士の、ことを、チューをする予定やったのに、なんかちょっと練習って言ってほんま失礼やねんけど、その女の子とする前にどんなものなのかっていうのを練習しようと思って、その女の子とチューしちゃうの、ふうたろう。もういや、もう最低でしょ。全然好きじゃないんですよ、その子のことは。で、その女の子びっくりしとって。でもなんかちょっと嬉しそうやったの、その子も。謎に。で、もう、ごめんごめんとか言って、なんか、キスってこんなんなんやとかって、さーって可愛い小学校のね、さ、ブタロウがさ、去っていくわけ、チューだけして。もう最悪じゃない？もうなんか思い出しただけで気持ち悪いねんけど。で、それでさ、キスってなんか柔らかかったなっていうイメージしかなくて、こんなんなんや。でもこれをして何になるんやろっていうのが、未だにした後も不思議で。だけど、これで終わらず、そのね、女の子いるじゃん。ブタロウがキスした女の子。おませさんの女の子。その子がさ、言いふらしちゃったわけ。プー太郎にキスをされたっていうの。で、それがもうガーってクラス中にさ、広がってさ、あの子とキスしたあの子とキスしたみたいな。めっちゃ聞かれて。で、プー太郎さ、なんかもうバレバレやのに嘘つくわけ。してないとかで。あの子嘘ついてるとか言って。で、そのどっちかっていうと、なんか、そのブー太郎のことをね、信用してくれる人がなぜか多かったん。その時ほんまに申し訳なかったんけど。なんかわからへん。だけど、僕そのままさ、してないでみたいな。かも勝手に言ってるだけとか、わからん。もしかしたら信じてないふりしてくれてただけなんかもわからへんねんけど、なんかさ、すごいさ、気まずい関係になっちゃって、その、キスしたこと。なんかそっからもなんか全然喋らなくなっちゃってさ、どうだろう。で、一番問題やったんが、なんかさ、その、何人も好きな子がいる中、このちょっとプチ両思いだった女の子にも、耳が行くわけよ。で、みたいな。ほんまにキスしたみたいな言われちゃって。
いや、してないよって言ったけど、なんかちょっとあんまその子は信用してなくて、そのちょっと、いい感じの両思いやったことも、なんかちょっとそっからもう気まずくなって、もう全くお互い、なんかちょっとこうフェードアウトしちゃったっていう。ブー太郎のただただ興味だけ湧いちゃって、軽々しくキスをしてしまったっていう事件の話でした。もう最低じゃない、ブー太郎。もう興味本位でやっちゃったんですよ。全然好きじゃない子に。で、しかも、正直にキスしたって言えばいいのに、嘘をついてしまったっていう過去。で、そっからでもなんかこう、罪悪感が生まれたから、嘘って良くないんやなっていう、でも学びにもつながったんですよ。その経験で。あ、もう、うん、そう、その他にもいろいろね、多分ちっちゃい時って結構嘘をついてきてた気がするんですよね。こう自分の何かを隠すために。例えば、これまた今度話すけど、スカートとか履いて遊んでた時期があるのに、男子からからわれた時に、こう、スカート履いてたお前、みたいな昔、みたいな言われた時に、履いてないとかって言っちゃったりとか。それと今回のキスの話はちょっと繋がんないけど、なんかプチプチとしたこう嘘をついてきてはいて、でもそれに対するこう罪悪感っていうのが生まれたから、今はなんかなるべく正直に生きたいっていうブー太郎ができた、要因の出来事でもあるのかなって今思えば思うんですけど。こんな感じで、いろんな話まだまだあるんで、今日はとりあえず、もう今から仕事行かなきゃいけないんで、こんな感じで終わりたいと思いますが、ブー太郎のファーストキスは小学校5年生の時でしたっていう、しかもなんかちょっと最低なエピソード、なんか淡い感じの、あれじゃないのよ。キスする瞬間は淡かったよ。なんかドキドキしてさ、キスってどんなんなんやろみたいな感じだけど、ちょっとなんか蓋を開けてみれば、なんか理由最悪やし、みたいな感じで、なんかあんまり褒められたキスエピソードではないなって感じ。はい、では終わります。最後までご視聴ありがとうございました。お話聞いてくれてありがとうね。ではでは、またね。